皆さんこんにちは、安藤さくらです。さあ本日はドッカンバトルの伝説降臨祭リベンジをやってまいります。さあ今回こそは未来ご飯を当ててハッピーエンドにしたいと思っております。400流石とあとチケット分引いてないのでこちらもやっていきます。では参りましょう。そうこの前130で終わらせたんですよね。なのであと2回で無料分が引きます。おあら合体しませんでした。ちょっとね余ったれてんじゃねえぞと、カツを入れて、悟空にカツを入れてもらってご飯登場しましょう。あ大丈夫かな。なんかでも今あの世界同時キャンペーンのおかげで流石が本当たまりやすくてありがたかった。いろんなねあのコーナーイベントも追加されて、よし、はい、10連目はこんな感じです。結構祭りコインが溜まってきたかもしれない。まだ何ともね交換してないんですよね。17号オンリー大丈夫かな。ちょっとその伝説降臨祭のあのブルマの時に結局ゲットできなくて、でもブルマいたらなーって思うことが多くあるので、なんかこのご飯もねご飯いたらなーって思っちゃうことが増える気がするんですよ。だからね何としても手に入れておきたい。では無料分30連目参ります。またベジータ、力を貸してくれ。もしかしてこうしたらトランクスの方に行ける？来たよ来たよ。あ、来た来た来た。あ、やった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 、嬉しい。ちょっとドタバタしすぎちゃった。お母さんたちに何事って思われるよ。もう一回チャレンジしてありがとう、ゲットできました。じゃあご飯の方はこれでいっか。トラクス側行きましょう。嘘でしょ、超嬉しいんだけど、びっくり。まさかさ17号1人だったからさ来るとは思わなかった。あ、そう、このごめんなさいね、ペコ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 あのこのこうそうこのね悟空が欲しいんですよ。とあとこのザマスと悟空ブラックも持ってないので欲しい。こっちからは持ってる、ご飯ちゃんも持ってるけどご飯ちゃんしか持ってない。だから他のピックアップが出てもこれは激アツ。もう最高。この前もほんとほんとこの前は恵まれなかったから、いやー大感動。お、もう一回行こう未来へ。初めて見た。ブラック初ゲット、初めて見た。あれ新演出かな、行こう未来へ。2人
二人が帰るところかな。いやイエイイエイすごいルンルンなんですけど、ちょっとこれはあれだな。おほほほほほ、すごいすごい、タイムマシーンとか見たことないんですけど、今日すごいね。あとね、ゼンちゃんももうね 1,2 年ぐらい出てない。いや私1回も出てないかも。あれどうだったっけな。え、今回すごい、まあ、もちろんトラックス出てくれたらより嬉しいですけど、もう私大満足よ。あらららららら、かっこいいよね。僕ブラック悪いやつだけど、すごっ。おおお、いいんじゃない。でもじゃあ天使ハンチャオズ、いいで終わりました。いやでももうご飯ゲットできたから大大大満足でございますな。チケットでそうしたらベジット持ってないからベジットの方行くかな。あ、これね。じゃあ最後無料分引いていきます。まあでもトランクスのはゲットできなくてもしょうがないかな。嘘でしょ、嘘でしょ、氷河期が終わった、嘘でしょ。ご飯育てなきゃ。でもね、もうメダルはね集めてあるんです。待って、最高すぎる。あっと驚き。これもう結構私の中ではもう神引きです。やった、じゃあチケットやってこう。チケットはそうだな、ベジットを持ってないからベジットの方をやります。3回もうでももうあれだね、望んじゃダメだね。もうこんなにゲットできたら、引いてよかった、諦めないでよかった。ちょっと諦めなければ人生いいことありますね嬉しいわ。これでザマスと今回の新キャラご飯はゲットできました。ベジットとトランクスは諦めかなね。もう全キャラゲットできたよって方だったり、前回の動画のあのご飯でね全然引いてゲットできなかったってお仲間もいて、なんかすごい共感しました。皆さんいつもねコメント本当にありがとうございます。おお、何突目だろう、強くなりましたよね、極限して。おお、この前持ってなかったはず、はず、あれ持ってたっけ。いや持ってないか。イエーイ、いい感じよ。でもそう、あの今回の新キャラのザマスがねまだねうまくねそう活用しきれてない気がして、だから今回ブラックが出てきてくれたのはすごい嬉しいな。引いてよかった。
ベジットはゲットならずでしたね。いやいい結果でございました。ご飯がもう力を振り絞ってくれましたね。いやありがとうございます。最高です、最高です。早く育てて使いたいなと思います。皆さん本日も最後まで見てくださってありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。